さて寝袋がないわけだか。さてどうしましょう。どうやら寝袋はクラフトするしかないらしい。なので寝袋はなしで行きます。あらあら、大丈夫なの？シンバラ走ればいい。というか死ななければいいのです。あらあら、頑張ってね。槍もゲットできたし、幸先いいぞ。お、スコップ。ついでにこの建物探索しよう。大丈夫かしら？大丈夫大丈夫。お、ここは上が取れるな。どっから上がるんだっけか。ん？あわわわわ。逃げて逃げて。あ、お邪魔します。お邪魔しました。おい、またお前か。どこだどこだ。向こうに段差が。よし、登るぞ。わっせ、わっせ。ふい、やっと着いた。ほほほほ。どうすっかな。こっちおいでこっち。来てるかな。来てるわね。よしよし。ここは来れないだろ。これで安全ね。装備は助かる。どんどん服が集まるわね。設計図は読んどくか。作れないけど。なんじゃこの変態。文句は言ってられないわね。倒しきるのは諦めるか。命は大事ね。この家も探ってみよう。いるな。探索では起きちゃうのかしら。どうなんだろう。実際に音が出てる判定なんだろうか。気づく様子はないわね。そろりそろり。そろりそろり。物資を漁ったら帰りますんで。うお。おるやん、まずい動き出した。ゾンビを倒さず探索するのは難しいのかな。このゲーム、あまりステルス推奨されてなさそうよね。結局は、バレることが多い。槍は使いやすい。バッチよりが奥まで届くものね。もうこれだけあればやっていける。壊れちゃったわよ。なんてこった、もうか。うわ、こいつ走る。ああ、はいはい、無理です、逃げます。と思ったけどどうも。お、行けた。そしたら、あさって行かないとね。お、パイプライフルだ。パークボンもあるわね。槍の攻撃力は助かる。お、揃ったみたい。スキルはどうするの？とりあえず、バルクールでジャンプ力上げるのが目標かな。機動力は大事ね。お邪魔しました。まずいまずいまずい。逃げるのよ。とりあえずここまで来れば。ここ何の施設だっけかな。這いずってるのがいるわね。這いずってるのは、いい経験値になるぞ。動きがゆっくりだものね。そう考えると、厄介なのは動物かな。あいつら常に全力疾走だし。入り口どこだろう。あ、そうだ、椅子使って飛び込んじゃおう。うん？フェンスの向こうに置いたわね。椅子は回収できるから助かる。うわ、犬小屋あるじゃん。声するわ。回避回避。椅子は。あ、そうだ、回収してたんだって。よっこいセット。お、
もしかして引っかかってる？こっちの攻撃は通るわね。ふわ、はあ、何もできない。ちょちょちょーい。行った。うん、椅子は虫。この尻尾、犬じゃないかしら。触らんとこう。うん。うわ、クソドリクの野郎。勝手なおい。いやいや、どんだけいんのよ。ジェットストリームよ。死ぬ死ぬ死ぬ。え、何あいつ帰ったんだけど。代わりにゾンビが来たわね。うーむ、どっか迎え撃てるところは。あの家とかどうだろう。とりあえず高いところに。うお、なんじゃ。足元のガラスね。ほっといたら入ってくるな。下から脱出しようかな。出口はどこだ？開かないわよ。やば、袋小路かも。無兵で無音ない。いやぁ、抜かれちゃう。デブからの攻撃が痛すぎる。今度は、この家を攻略しよう。クエストじゃないのね。リスポーンした場所がトレーダーから遠かったのだ。松明回収。松明は結構設置されてるわね。明かりも確保できるし助かる。燃えろ燃えろ。スリップダメージは嬉しいわね。松明は耐久がないのも助かる。うわ、何ここ。死体が放置されてるわ。絶対なんか出てくるじゃん。でもちょっと気になる。はい、外れ。犬の声が。はい、お邪魔しました。うお、レンチだ。結構実物出るわよね。スレッジハンマーの数に驚いてた人もいたけど、確かに現物出るね。うわ、見えるだけで4体。ここの逃げ得？なんとか1体ずつ倒せないものか。というか無視しちゃえばいいじゃん。攻撃しないと走らないんだし。ゆかりちゃん賢い。うおっと、当選後が。押すな押すな。外のゾンビも戻ってきちゃったわね。上に行きたいだけなんで、邪魔しないでもろて。む、細い通路、振り払えそう。よし、ここまで来れば入ってこれんだろう。うわ、地下じゃん。境界に地下はつきもの。すれ違うのは難しそう。うわ、動き出した。どうするの？うん、めんどいし帰っちゃうか。あ、しまってる。お、カジュアルじゃん。ティー、燃えながら走って行ったわ。なんかすまんかった。おお、あれはティアゴだな。このシリーズの目標はティアゴクエストのクリアにしようか。結構時間かかりそうね。まあ、長く楽しめるってことで。うお、そっちか。お風呂入ってたのかしら。水張ってないぞ。レンチって攻撃にはどうなんだろう。いや、当てにくいな。フェラル来たわ。あばばばば、きっと。ふふふ、これまい。いや、めっちゃ来るじゃん。いやぁ、よかった。今回はトレーダーが近かった。トレーダーいないと、ティアの判断つかないし。新しい街でも、とりあえずトレーダーを探した方が良さそうだね。倉庫代わりにもなるものね。うむ、物資が足らん。もしかして爆弾とかいいんじゃない？あとは弾丸買っとくか。
無兵、貧しいな。どんどん依頼を受けないとね。If you're in, God bless you and good luck. リセット前にお宝だけもらいたいんだけども。ここはどんな施設かしら？うむ、見たことあるようなないような。あ、ダメだこれ。クエストスタートさせちゃおう。いや、お前はリセットされないんかい。配置されてるゾンビってリセットされないのかしらね。どうだろう、眠ったままのやつとか消えてた気がするけど。起きなかったら、設置物としてリセットの対象なのかしら。それはあり得る。そしたら、あれだな、殲滅設に2回回るのは、やめた方がいいのかも。もう、インセイン硬すぎ。ダメだズンコ、当たらん。どうやってサバイバーになられたのか。あれ、こんなタフだったか。あ、ダメだ、全然効かない。走ってる走ってる。いや、でも一人なら。バイクバトンは扱いやすい。室内での空撮は怖いわね。逃げ道がないのかどうもね。あ、ピッタリ。こんやろ。ルートはどこだ。これか。バック発見。とりあえずクエストはクリア。またパイプライフル。パイプライフルとパイプライフルでかぶってしまった。あ、もう壊れた。代わりの武器はないわね。最終兵器券。ブーム、本はそこまでやらんでもいいかも。クラフトできないもんね。報酬も本かよ。物資くれ物資を。まあいい、次だ次。あるだけ包帯巻いてと。うお、ハンマー来た。やっぱりいっぱい出ればね。さて、補給品回収。うむ、やはりスレッジだな。モデルアップしたわね。これでデスペナルティが発生するようになってしまった。どんな内容だったかしら。確か経験値取得制限とかじゃなかったっけか。素早さ上げとこ。くそ、まだ防がれてる。ここは、ゾンビが照らされてるとこだな。ちょうどいいや、物資だけもらって帰ろう。動き出したわ。はいはい、お邪魔しました。Let us speak. It must be my lucky day. ブーム、バットセンガー。バイプピストル買っちゃおう。バイクピストルを買うなんて初めてね。普段ならクラフトできちゃうもんね。ブーム、一層か。まあ受けてみるか。ダメなら帰ろう。地上にないなんて珍しいな。上から侵入するのかしら。危なくなったら外に飛び出そう。暴れたわ。燃えろ燃えろ。ベッドにダイブしてんじゃないよ。ホテルに泊まった時みたいね。
この穴通れるかな。行って、普通に来たわ。ポン、ここ飛び越せないようだな。さあ直立で登ってこい。階段ダブルモーションとか追加されないのかしら。バグまみれになりそう。あや、スレッチでもパワーアタックしないと弱いか。おっとステルスチャンス。ダメだこりゃ、バイクライフルじゃあかんね。着地バリじゃい。よしよし、順調順調。次はナース。うお、お前着地うまいな。うまく着地するゾンビいるのよね。ここでなんだと思ってるとびっくりする。銃声だな。弓欲しいわ。弓は拾えたりするのかしら。トレーダーのみだとちょっときつい。爆弾はどうだ。おお、派手ね。普通に耐えるのかよ。一本もうすぐライフ出る。いや、どんだけライフル出るの。あら、レベルアップしたわね。そうか、クラフトや探索でもレベル上がるんだった。パルクール前に報酬の選択肢増やしとくか。この縛り、報酬は大事なのね。やっとまともな服が揃ってきた。ダメージすごいのって防具をしてないせいもあるんじゃない？確かに、あんまり数値の意味はわからんけど影響めちゃくちゃありそう。よし、弾丸出てきた。おっしゃ、ブロックゲットだぜ。貴重ね。うん？なんじゃここ。この辺の小さい家まとめてエリアなのか。そんなパターンもあるのね。ここめちゃくちゃポストあるな。見つかっちゃってるわ。ブーム、ステルスとかにも振っといた方がいいんだろうか。でもしゃがむのめんどいんだよな。細くなるし。ちょ、さっきから痛いんだけど。あ、やっぱりこれ死ぬ死ぬ。せっかくピストルあるのに死にたくないぞ。うしうし、回復回復。うん、回復量が。爆弾、いや、走ってないしピストルか。あー、もう錆びついて硬いったらありゃしない。あれ、今リロードできたか。最後にキャンセルしちゃったわね。あー、もういいや、爆弾使っちゃう。いや、生きとんのかい。あ、そうだ、リロードしてない。いった。やっと倒したけど次にバレてるわね。一旦逃げた方が良さそう。よいしょよいしょ。よし、オッケー。ドアが頑丈なんか知らんけど全然出てこない。おびき出さないとね。よっこい。おっと、まだステルスいけるか。他はいないな。振りかぶってドアオープン。挟まったわ。いや、それあたり判定あるんか。おっと、こりゃいいぞ。マシンガン来たわ。上落としちゃえばこんなもんだわ。銃を使わないといけないなら少し面倒ね。はい、オッケー。おい、また出たぞ。アカネちゃんたちもこんなに出てたかしら。うん、そんなことなかったと思うんだけどな。お、
劣化防止。掘るのは無理だわ。今日は店じまいね。夜、どうしよう。この建物の上とかでやり過ごすか。一回ずつなら楽だわ。いっぱい声がするわ。ありゃ、どうするか。よっしゃ、マシンガン使うぞ。ダメだ、当たらん。ヘッドショットは難しいかしら。お、着地失敗してやがる。はい、順番に並んでくださいね。あれ、もう一体どっか行っちゃったわね。うん、途中で燃え尽きたか。おっと、出資者。あれ、多くない？行った。もう弾丸が。マシンガンは装備がすごいな。いや、立体橋殴るか。お前なんか、修理ハンマーで壊している。そのダバダバしながら近づくのやめろ。今、ツーヒットした。振り上げも当たってたわね。よっしゃ、ジャンプ力アップ。マスター行きたいけど。特性ポイント上げるのがしんどいんよな。どんな構造してるんだ。雪止まりに見えるわね。パンチをするごとに体力が回復。パンチってすで、ナックルとかもいいんだろうか。あやっべ、積んだかも。出口を探すのよ。うん、見た感じ閉じ込められてますね。こいつは敵を全部倒すしかなさそうだ。と思ったけど多くないか。弾丸もなくなる。ちょっとやばいぞ。段差は来るかしら。お、来ないか。あ、めっちゃ来てるわ。弾切れをお知らせします。ふうに、ハンマーでちまちま。それとも燃やすか。いや、走られるのが一番嫌かな。よっしゃ、パワーアタック最強。スタミナ消費がきついわね。飲み物飲んじゃお。お、法敵を潰して。突射。攻撃力は上がらないのね。効能はスピードアップです。あ、ちょ。危ねえ、あと一体で助かった。ふい、なんとかなったぜ。このカバン、ココティアニなのか。3はありそうだったわね。たまにあるティアサギかな。おほ、交換しなきた。これで明日も頑張れそうだわ。